はい、どうも皆さんこんにちは。グリーンラッシュ代表の手塚です。今日も私は榊MAHOROBA農園の方に来ております。私は現在ですね、荒廃農地を一から開拓して市民農園にするという活動の方をしております。こちらの農園で使っていく道具をですね、私は DIY なので自作することが好きなんですけども、今日はですね、そちらの DIY のレベルを1段階上げるためにあるものを入手しましたので、そちらの方をご紹介したいと思います。はい、こちらがそのあるものでして、溶接機になります。溶接機はですね、ご存知の通り鉄同士を溶かしてくっつけるための道具であります。こちらはですね、家庭用の溶接機でありまして 100V で駆動するタイプになります。ですのでね、通常の家庭で流れている電圧に対応してますので、当然ですね、こちらの農園でも使用可能というふうになります。今日はですね、こちら買ったばっかですので、開けてですね、中身の方を見ていきたいと思います。それでは引き続きご覧ください。どうぞ。はい、では早速開けていきたいと思います。こちらはですね、Amazon で購入しまして、だいたい7000か8000円ぐらいだったと思います。こちらがまずケーブルですね。こちらが多分アースのケーブルで、こちらがプラス側のケーブルですね。ハンマーとブラシがついています。こちらはマニュアルですね。こちらが本体になります。かなり小型ですね。重さも2キロぐらいしかないのかなと思います。ここに発泡スチロールの取れた跡が、ありますけども、ケーブルは無事なのかなと思います。こちらが付属の溶接棒ですね。K が 2.5 パイになります。こちらがですね、この溶接機に付属されているものすべてになります。こちらの構造もですね、かなりシンプルになってまして、電源のスイッチがですね、背面にありまして、正面にですね、ケーブルを接続する端子が2箇所、こちらがプラス、こちらがマイナスですね。こちらがですね、電流をコントロールする、トグルになります。これだけですとね、溶接するときに危険ですので、保護具の方を別に購入しました。こちらですね、別で購入した耐熱グローブになります。溶接していくとですね、スパータなどが飛んできますので、手首以上の保護できるような形状でですね、少し長めのものにしました。それからですね、一番大事なものをですね、目を保護しないといけませんので、こちらが遮光面になります。これはですね、私今まで使ったことないんですけども、強い紫外線をですね、認識すると自動的に遮光されるような機能を持ったものになります。ちょっとね、後で試してみたいかなと思います。それからですね、このようなですね、内決め用の磁石ですね、を用意しました。あとは、標準でついている溶接棒 2.5 パイであったんですけども、ちょっと溶接条件いろいろ試してみたいなと思いましたので、こちら別でですね、2パイの溶接棒と 1.6 ですね、ちょっと細めのものを用意して、これで、溶接の状態をですね、一番いいのにつけていきたいなというふうに思います。はい、一応ですね、このようなものを準備して溶接の方をしていきたいと思います。はい、ということで実際に溶接で何を作るかと言いますと、こちらですね、畑を開拓していく時に見つかった古いタイヤになります。こちらを使ってですね、焚き火台でも作ってみようかなというふうに思います。ちょうどこのくぼみを見まして、焚き火台にぴったりなんじゃないかなというふうに思いました。で、足もですね、同じく不法投棄されたであろうこちらの金属片を使ってですね、足の方を作って溶接で接合していこうかなというふうに思います。まずはですね、部品の方を切り出していこうかなというふうに思います。それでは引き続きご覧ください。
出来上がった様子になります。かなり素人っぽい溶接になってしまったんですけども、このようにですね、頑丈に固定はされていて、とりあえずですね溶接の方はできているというような状態になってます。こんな感じですね。ちょっとここの高さをミスってしまったんですけども、まあまあ倒れないのでいいのかなと思います。実際にはですねこんな感じで、使おうかなというふうに思います。だいぶいい感じじゃないでしょうか。はい、ということで今回は溶接機を買ってみたということでお届けしました。このチャンネルが面白いと思ってくれた方はチャンネル登録をよろしくお願いします。その他高評価やコメントもお待ちしております。インスタグラムやノートもやってますので、そちらの SNS のフォローもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。